はい、皆さんこんにちは。今日もスノ AI という音楽生成 AI を使うにあたってとっても簡単で可愛い曲ができるキッズソングクリエイター for スノ AI という新しい GPT 図を作ったので皆さんにご案内したいと思います。これは簡単な操作で、今までの僕が作ってきた歌詞ソフト、細かい指定などはかなり省いています。簡単にポップス化、もしくは童謡とかに強いような、そんな GPT 図になっています。特にサムネにも書いたように、幼稚園の先生とか、ピアノの先生とか、そんなような方にぜひ試してほしいな、そんな思いで作りました。もちろん無料で使っていただけますが、チャット GPT プラスという月20ドルのサービスに入っていないと無料で使ってもらうことはできませんので、そこのところはよろしくお願いします。では早速やっていきましょう。今もう画面に出てるんですが、ニューチャットというのを選びます。皆さんは僕の YouTube の概要欄から飛んでください。そしてニューチャットをします。はい、僕は今作りかけてあったからこうしましたが、飛んできたら最初この画面になります。そうしましたら下にスターターがあって、スノー AI のキッズ用の歌詞を日本語で手伝ってというボタンがありますので、それを押してください。はい、このように3つの質問をしてきます。これはもうスノー AI のバージョン3というのに対応した形で提案などもしてくれます。じゃあ、作りたい曲のイメージ、お任せも可能。ジャンルも J-POP とか童謡などお任せも可能。シンガーもお任せでもできますよということです。じゃあ、ちょっとやってみましょう。シンガーだけ、男の子という感じで打ちました。それ以外はお任せしますので、このように打ってみましょう。そしてプロンプトを送ります。はい、冒険の旅立ちという J-POP 風な音楽を作ろうとしてくれています。はい、歌詞を書いたらスタイルオブミュージックというスノ AI にとっても重要なキーワードが出てきます。そしてその後もう何も言うことなく、ひらがなで歌詞を作ってくれます。ですから小さな子供さんに見せる時も分かりやすいですよね。はい、一発でここまでできるというたったこれだけのことです。歌詞を一番の部分だけこのようにコピーしまして、そしてスノー AI に行きます。歌詞がありますので、一番上はカスタムモードというのにしましょう。ちょっとここの前に作ったものを消しました。そして貼り付けます。はい、今回の歌詞はこれですね。そして重要なスタイルオブミュージック、はい、ボーイボーカルズということになっています。これをコピーします。そしてこちらのスタイルオブミュージックに貼り付けます。これも僕がテストをしてたものが入ってますので、これを消して、そして貼り付けます。タイトルは冒険の旅立ちでしたので、これもコピペします。では、これで作ってみましょう。クリエイトボタンを押します。最近どんどん速くなってるって感じです。はい、もうこの時点でね、完成はしてないんですけれども、もう聞けるということになります。ちょっと聞いてみましょう。空に描く大きな虹、冒険の始まり告げる、足元の小石も始まり告げる。
元の小石も遠い道のマーク心躍る道の世界へ一歩踏み出す空に描く大きな虹冒険の始まり告げる足元の小石も遠い道のマーク心躍る道の世界へ一歩踏み出す勇気胸に秘めた地図を引く。はい、こんな感じでできていくわけです。今度はちょっと今の J-POP だったら大人の曲とあまり分かりにくいと思いますので、同様で作ってみましょう。はい、またニューチャットにします。はい、同様を作って、それ以外はお任せ。このように打ってみます。はい、タイトルは光のお友達。同様で光をテーマにした自然との絆や友情を育む童謡ということになっています。先ほどはひらがなを貼り付けましたが、童謡ですからあまり難しい漢字とかそういうのは出てくるような流れにはなっていませんので、かな漢字混じり、これででも全く大丈夫だと思います。このように選択してコピーをします。そしてこちらに貼り付けます。今度はこのスタイルオブミュージックに童謡ということが書かれていますので、これを引っ張ってきます。この部分ですね。これでコピーをします。あとは曲名ですね、光のお友達、これをコピペします。じゃあ作ってみます。はい、できました。聞いていきましょう。朝日が爽やかに窓を叩く、おはようの挨拶、光が暮れる、小鳥が歌い出す、霧の雨、みんなで出かけよう、冒険の始まり。光のお友達、2つ目の曲なんかもめっちゃいいですよね。このまま NHK に売りに行こうかな。そんな感じでとってもいい曲ができます。そしてもし幼稚園や学校の先生がね、聞いてくれてたら、この僕の GPTs を使っていただいてですね。そして学校とかにはいろんな行事があります。誰々ちゃんのお誕生日とか、クリスマスとか、また地域の特有のお祭り、
そういうのがあった時にですね、今日は豆まきするから豆まきというふうな感じで打っていただくだけで豆まきの曲ができるわけですね。本当に幼稚園や小学校低学年の教育自身が変えれるチャンスがあると思います。そして子供がこんな風に簡単にですね、音楽を楽しめたらとってもいいんじゃないかなと思うんですね。なんか難しいですね、ドレミとかですね、そういうのを覚えないといけないからということで、もちろんそれを楽しみにしている子供さんもおられると思うんですが、親から言われるからもう苦痛だなと思ってる方もおられると思います。僕は音楽というのは音を楽しむと書くようにですね、楽しまないといけないと思うんですよね。これからの音楽というものはこういうもので変わっていくんじゃないかなと思っています。じゃあこんなのを僕はちょっと準備しておきましたので見てください。はい、こういう歌詞ですね。トキコちゃんの5歳になる誕生日の歌みたいなものです。トキコちゃん頑張ったね、今年は5歳になるんだよ、お姉さんの仲間入り、お母さんのお手伝いはできてるかな、はーい、元気がいいね、お母さん喜ぶよ、美味しいケーキ食べようね、5歳になったらお姉さん、トキコちゃんもお姉さん、明日も元気に朝起きしましょう、時計の針が7時になったらね、こんな感じです。これをコピーしますね。はい、本来ならスタイルオブミュージックも変えたらいいと思うんですけれども、まあこれはちょっとこのままいきましょう。これでどんな音楽ができるか、ここだけトキコちゃんに変えておきましょう。はい、生成します。もう15秒ぐらい、それぐらいもなかったかな、10秒ぐらいかなって感じで、これで聞いてみましょう。トキコちゃん頑張ったね、今年は5歳になるんだよ、お姉さん仲間入り、お母さんのお手伝いはできるかな、はい、元気がいいね、お母さん喜ぶよ、おいしいケーキ食べようね、5歳になったらお姉さん、トキコちゃんもお姉さん、明日も元気に朝起きしましょう、時計の針が7時になったらね、トキコちゃん頑張って今年は5歳になるんだよ、お姉さんの仲間入り、お母さんのお手伝いはできるかな、はい、元気がいいね、お母さん喜ぶよ、おいしいケーキ食べようね、5歳ちゃんもお姉さん、明日も元気に朝起きしましょう。はい、7時のことを7時と言います。こういう時はひらがなにする方がいいですね。こういうことをやっていたら、どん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 チェックポイントというのが分かってきますので、ひらがなでやれば今のことはほぼほぼ解消します。どうでしたでしょうか。こんな楽しい音楽がすぐにできるわけです。ぜひ子供と接する機会が多いような職業をされている方、ぜひとも一度チャレンジしてみてください。無料ででもポイントがもらえて、テストみたいなことはできると思います。本格的に作ろうと思ったら月8ドルもしくは10ドルのサブスクに入った方がいいんですけれども、今言いましたように約月に1000円ぐらいのことですので、ご検討なさってはいかがでしょうか。今日は子供用の歌が
簡単に作れるキッズソングクリエイター for Suno AI、 これを発表させていただきました。ぜひ概要欄から使ってみてください。それではご視聴ありがとうございました。またねー。